皆さんお疲れ様です。お疲れ様です。今日はですね、令和荘にお泊まりにお客さんが来ます。ピーさんみんななんで喜ばない？内藤さんもということで、今日はまだまだだよ。こんなことよ、なんでですか？一回も泊まってくれない。ジャッツ、あ、お客さん、渋谷さんが来るってこと？あ、確かに渋谷ジャパンが初めてのお泊まり。うわ、暑い。え、マジっすか？え、ちょっと待って、今どっち？奥君、渋谷ジャパンどっち？確かに、どっちですか今は？奥山ジャパン、渋谷ジャパンでした。どっちでも受けるから、もう贅沢な2択した。やめてよっか。オッケー、ごめん。はちゃめちゃだよ。はーい、こっち渋谷さん。あ、渋谷さんかな。なんだ、誰かわかんない。どうぞ開けて。どうぞ開けてます。ずっと見てる、ずっと見てる。お泊まりするのはともくんです。イエーイ。ずっと泊まりたかったんです。お兄ちゃんより先に。そうだ、泊まったことないの。そうですよ。一緒に今日どうですか？いや、でも体験レポを聞いてからちょっと次に備えようかなと思います。そうか、確かに。ジンマシンまみれになって帰るから。あー、やだな。なんだっけ、アナフィラキシー。最悪。うわ、なる可能性あるからね。いや、2回目からなんで、アナフィラキシーは。今日は大丈夫。確かに。確かに。今日は止まっても大丈夫か。大丈夫です。ちゃんと布団干しときました。わ、ありがとうございます。それは嬉しい。屋上にあります。俺まだ屋上行ったことないから。あ、じゃあ一緒に取りに行きます、うん、布団。ということで、今日一日よろしくお願いします。ありがとうございます。では、屋上へご案内いたします。え、初めて上がります。じゃあ、こちらですね。気をつけてください、ね、旅館みたいな案内してくれる。男子フロアの匂いがする。なんかね、でも令和荘って基本なんかおばあちゃん家みたいな匂いする。わかります。あ、涼しくて気持ちいい。あ、いいか。やばい、やばい、おっくん、やばい。まさか。おい、死んでるじゃねえかよ。せっかく干したのに。お墓には行ってなかったから。よかったよかった。最悪のスタートです、ともくん。これが令和荘です。汚いね。汚い。え、なんか枕汚い。え、なに、指だらけ。なにそれ。汚い。なにこれ。なんかサビみたいなやつ。あ、なにこれ。枕にサビついてるよ。せっかく干したのに。帰っていいですか？ダメです。ダメです。まあ、でもね、なんと、近くにね、コインランドリーがあるんで、はい、そこで洗ってそのまま乾燥かけましょう。あ、結局ね、そうしましょう。それが一番いいね。結局、そうですね、はい、今すぐ行きましょう。行きましょう。はい、じゃあ私、ポロビーションのあれなんですけど、はい、いつ出すって決めちゃおうかなと思って、はい、で、まあ、みんなに言ってからの方が多分、みんなに監視されてる方ができるんで。あ、そっちの方がやりやすいだよね。そう、なんかもう任せられるとサボっちゃうので、はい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 、もうみんなにちょっと宣言しちゃおうかなと思ってて。ああ、なるほどね、わかりやすいよね。で、令和荘と被らない日で、でもケントゥーも決まってるよね。そうね、そう、だからケントゥーと被らない日、結構わざとずらして。そうそう、だからケントゥーとも被らない日ってなったらちょっと難しいんで、ちょっとそれを、そう、決めたいなと思って。被せた方がいい説もありますよね。確かに、確かに、ね、あ、確かに令和荘前とかの方がいいんですかね。うん、うん、まあ、だって令和荘ある日は令和荘の視聴者は絶対 YouTube 開くって考え方ができるじゃない。そうだね、必ず令和荘見終わった後にはアイリーに流れるみたいな流れを使っちゃってもいいかもね。絶対上がってますんで、この後見てください。チャット欄でみんなに言って、じゃあもう全く令和荘と一緒でおわ行くんで、ぜひ皆さん見てください。残しちゃって、もうこれは見てください。時間も、20時半20時半1週3本、はい、まあ、とりあえず1ヶ月って書いてあったら。確かに、そうですね。あ、そうだね。とりあえず、アイリーのが上がってなかったら、令和荘のコメント欄に汗上がってねえぞって書いてもらえるね。そうですね。そうそうそう。いいですね、素晴らしい。はい、お願いします。監視してください。監視します、しっかりと。お願いします。うん、あ、なんか来たぞ。めっちゃでっかいなんだ。でこピザ、ピザでかっ。うわ、でかっ。今日の夜ご飯はピザでーす。や
ありがとうございます。内藤さん、嬉しすぎて、踊ってます。ピザの前を踊ってます。やったやった。食べます。じゃあ、あ、俺マック食ったからいや。いきます。はいよ。テレレレでかー。でかー。これなんすよ。シンプルだね。このなんかね、このニューヨーカーピザっていうのはシンプルだけどでかいみたいな。そうなんや。ほんとアメリカっぽいな。これは普通の L サイズなんで。あー、おいしそう。ピザだ、それが。美味しそう、美味しそう。では皆さん手を合わせていただきます。いただきます。食べよう。コーラで乾杯しよう。コーラで乾杯。じゃあトモキ、じゃあ今日はありがとうございます。お集まりいただき、楽しんでってください。面白そう。いただきます。じゃあコーラいただきます。コーラいただきます。使い方間違ってます。コーヒー入れなきゃ。食べよう。コーラってこんなうまい。うまいな。俺はニューヨーカーズとかな。うまっ。ピザもね。内藤さん、ピザハマってないとおなじみですからね。ピザ好きな人っていいの？めちゃめちゃいる。マジでじゃん。チーズ嫌いのチントモでもピザならって言ってる。なんかやります？トモ君に質問コーナーとか。でも夜も話さなきゃいけないのか。夜は恋バナなの。そう、夜は恋バナ。春はあけぼのみたいに。おもろくっかね。おもろ。春はあけぼの、夜はあけぼの。おもろいな。アイリーどうしてる。部活は何入ってる。部活はですね、ずっとバスケ部でした。中高。ちなみに恋バナになったらもうその人負けですからね。恋バナにならないようにちゃんと話を聞く。なるほど。ああ、なるほど。声の話をともくんがしたらもうその質問じゃん。ああ、確かに。うん。そうそうそう。これが部活って危ないか、学校の話は危ない。恋の話出るから危ないよ。お仕事何されてたんですか？僕、仕事はメーカーだったんですけど、はいはい。でも、その同期の紹介で、同期の紹介までたらやばいぞ、これ。危ない。危なかった。ダメか。ドボンか。なるほど。でも同期の。おいおいおい。奥さんが。危ない。不倫の話してる。え、奥さんが。危ない危ない。不倫的に恋バナ入る。iPhone はいくつ使ってる？出るんじゃないこれ。いや出ないでしょ、さすがに iPhone の話。iPhone11 だったんですけど、前使ってたのが10かな。10のね、写真フォルダにね。危ない。政党はどこを応援してるの？いやー、そうだそう、なそうだな。これはうまく繋がんないでしょ。繋がんないな、これはな。うん、繋がらんな。繋がらんな。いいですか？すみません。はい。そんなんですけど、あの令和荘のちょっとショートの歌切れに悩んでおりまして、大変。なんかいい方法ないですかね。いや、なんかさすがにでもみんなに考えてねっていうのはちょっとまたそれはそれちょっと違うなと思うんですけど、なんかこうアイデアくれません？あそこら辺とかにまたショートの欄を作っとくのがいいんじゃないですか。確かに、企画みたいな感じでちょっとバーンってみんなメモする。でもさっきちんともいいとこ気づいてたなと思ってて、やっぱりちょっとシェアハウス感を出そうって初めしてたんだけど、ショートでやっぱ結局それってオリジナルすぎて、その見たいものと乖離があるなって、見せたいものと見たいものの乖離があるなと思って、だから結局そのオスドッキリもその流行ってるやつじゃん、誰かやっててバズってたものをその令和素でアレンジみたいな、だからそっち方向で進めていくっていうのはやっぱ間違ってないと思ってて、で一番いいのはもうオルタナのをやっちゃう、それでオルタナでバズってるのをまずやっていくっていうのも試してもいいかなと思って、やっぱオルタナ視聴者が令和荘見てる人も多いから、令和荘でもやってるっていうつながりもあると思うし、それも参考にバンバンしちゃっていいなっていう。それさせてもらえるとありがたいです。なんか逆にパクんない方がいいのかなって思った。全然やっちゃっとく、逆に視聴者さんも令和荘でも上がってるっていう楽しみになると思うし、だからオルタナとか、あとはやっぱりその他の人の伸びてるやつを参考にするっていうのは本当に悪いことじゃなくて、真似るのが一番の上達だから、そう、まあ俺が初めに言っちゃったんだけど、ちょっとシェアハウス感出そうって言っちゃったんだけど、でも本当に伸びてるやつをやっていくシェアハウスっていう形でいいかもしれない。はい、
って俺歌なでやってるネタって男女はいないわけじゃん、はい、そこの違いもしっかり見るし、うん、でその他 の, そのグループ YouTuber も男女でやってる人って結構少ないから、はい、そこでもう自然と差別化になるっていう か, かだからちょっとそこを試してみてもいいかなっていう、うん、思うかな、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ニコはどう？ともくんの印象ですか？マイトさんと笑い声めっちゃ似てんなと思って。あ、そうなんだ、うん、後ろ姿もめっちゃ似てる。へぇ、ふとした瞬間にね、似るんだろうね、うん、味覚も似てる、なんかウニ好きとか言って、マイトさんと会うんだよ。味覚っていうとお父さんと味覚食堂もあるよ。ややこしい、ややこしいだよ俺。親父の店いただきます。はい、行かないんかい。あれ、いけないんかい。だいぶ出てるな。はい、完食いきましたー。じゃあ、あ、この後の流れを説明してください。お、はい、ガフガフいってるな。お風呂に入って寝ます。お風呂に入って寝ます。おー、みんなでお風呂に入って寝る。全員でお風呂に入って、全員で8人で入りましょう。やだな、裸見られたくないよ。誰が言ってんねん。誰が言ってんねん。見られたくない。見たくないのよ。俺さっきお尻見せられました、ね、そういう関係なんすよ。やば。俺のチーム見てないよね。大丈夫だよ、俺のチーム。でもなんか13分50秒数まで覚えてきていた。じゃあ後でね、ちょっと生で見せるんで。素材を送るんで。素材楽しみにしてください。じゃあ一旦ごちそうさまで、ごちそうさまでした。トークン、お風呂ですね、今から入ります。それは内藤さん入る。はい、順番でお願いしていいですか？早めに終電あるんで、早く上がってもらって。終電終電あるんで、今日お泊まり会っすね。そうですよ。うん、だからお風呂入ってちょっと寝てすぐ行くんで。あと終電で買い出しなんて。確かにそう、あれ申し訳ない。いいだ、買い出しいいっすね。明日朝方戻ってくるけど買い出し。それはそれで聞いてるな。じゃあちょっと任せました。はい、ありがとうございました。気をつけて、さよなら。お疲れ様です。お疲れ様です。行っちゃった、取り残されちゃった。帰るタイミング逃した。もう逃がさない。帰るタイミング逃した。もう終電ないしな、俺のところ。うわ、初めましてですね。どうぞ。はい、あの鏡の前が共用のシャンプーボディーソープなんで、お使ってください。すごっ。はい、わかった。じゃあ入るわ。覗いちゃダメだよ。じゃあこれ残してこれ。いや、だれ、あ、斬新すぎるでしょ。せめて三脚使った方がいい。あ、そうか、自分で挟まってる。では、あぁ、あれ早っ。エアコンの下をどうしても確保したくて。なるほどね、確かに。めっちゃ涼しいとこ撮ってるやん。いやいやいや、ちょっとみんなで決めよう場所。でも一旦ちょっと俺はここでね、寝るよね、多分そのまま。陣地を取らせてもらう。オッケーオッケー。うわぁ、ちょっと緊張するなぁ。寝相誰が悪いのかとか。確かに、何も知らないですもんね、そういう夜の人たちを。そう、なんかさ、普通自分が耳聞こえてるかも分かんないじゃん。いや、そう。うわ、なんか寝言でキモいこと言ってどうする、アイリー。キモいこと、おっくんキモいみたいな。それは最悪だな。それは一番嫌だな。寝言でおっくんキモい。うわ、それはなんか一番普通に嫌だな、なんか。ねえ、みんなお話ししようって言ってるやん。ちょっと俺の話聞いとくから。聞いとく？分かった。レワ荘のドライヤーって熱いよね。安いホテルにあるやつで。それ使ってるね、多分矢崎さんちんともぐらい。いいよ、みんな寝てるやん、マジで。ねえ、もうさ、12時過ぎてんだ。あと5分ここにいればいいんだっけ。違うよ。あ、え、トウ君メガネなんですか。目めっちゃ悪いんだよね。え、かわいい、かわいい。ありがとうございます。全員されて歯磨いてる。いや、俺がこれ発見した。発見っていうか、内藤さん、お兄ちゃんもやってるんじゃないかな。絶対やってない。これやってみせるから、こぼれないの。お父様やってるの。これ普段からこの磨き方。うん、これがね、やってみ、本当に磨きやすいから。変な人って言われるでしょ。やばきさんも俺言われる。いや、俺なんて誰も話しかけてこないんだから。それやばいから。
じゃあ順番いきますか。じゃあ、OK、お願いします。はい、そうっすね、まあ、僕はまあ自分の決めた通りやってるしできてるんで、うん、まああとは自分に従ってやるだけかなというふうに思ってます、うん、こうまあ僕はショートでとにかく伸ばしたい、うん、で通常動画は割と最近はドライブスルートークっていうのはかなりなんかキラコンテンツになりそうなんで、今月もそれをやっていくというような感じです、はい、すいません、なんかそうですね、そんなに困ってることは今のところないんですけど、うん、でもドライブスルートークとか新しいやつが伸びてるからそれすごいなと思って、うんうん、ありがとうございます。でやっぱこのやっぱ1ヶ月で6800はかなり10万人に着実に近づいてるなってのが分かるからね、まあもちろんね波もあると思うけどね、この調子で全然いけるかなっていう感じですね。頑張ります。頑張ってください。はい、素晴らしいです。さあ始まりました夜がイエーイ、1日目の夜が始まりました。1日目しかないだろう。あ、この上消しちゃう、全部消えちゃうか。ケンさんありがとう。すごい。でついに始まりました第1回恋バナ大会イエーイ。みんなやってんでしょ、女子会あるじゃん。でもこれお泊まりないよな。あ、でも、うん、あれか、女子会と旅行行った時ぐらい。あ、そっか。トークもなんかご飯の時恋多そうな感じ。確かにね、トモキンの時は俺はマジで少ない、うん、チューした彼女とチューしました。初めてチューしたの。彼女なら初めてチューしたの何歳？ね、7月の、ね、怖っ。逆に月覚えたら怖い。確かに好きなタイプはタイプ、うん、俺見た目だったらショートカットがいいな。あ、そうなんや。どれぐらい？ミディアムとかじゃなくてもうガチショート、あのガチショートヒーコぐらい。あ、そうだ、これヒーコさんがショートカットにした動画見て、うん、めっちゃ可愛いって思った。あ、そうなんや、ショート人気だね。どうぞ働いか。癖癖って言ってる。え、だから性格だったら、あの兄弟と仲いい人とかが、あと同性から好かれてる人。やっぱあなたってなんか、バスケ部だったじゃない。バスケ部の男子ってさ、いやジョバスと付き合いがちじゃない。やっぱジョバスのイメージって髪の毛短い。ジョバスと付き合ってたもんだから。やっぱありジョバス。あ、そうなの、うん、バスケやってたの。バスケやってた。あら、合コンみたい。合コン合コンなら今の会話の一連の合コンで終わっちゃう。チンは陸上部と付き合ってました。やっぱ足速い人好きなんだよ。そうですね、やっぱそうですよ。同じ学校だったの。別です、別です。別の学校なんだ。うちのも女子校だもんね。あ、そうや。あ、そうやん。え、それさ、どうやってさ、出会うの。それどうやって出会うの。ね、それどうやって出会うの。いや、でも、あ、そん時はマジあれですよ、なんかあのデコログって。あー、時代デコログ。え、知らん。え、全略プロフィールじゃないの。あ、そう、あ、そう。地域によっては違うのよ。そうそうそう、九州ではデコログで。そう、デコログっていう、なんかその、ブログ。デコログ。みんなね、その時個人のブログのチャンネルを持ってたんですよ。そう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 。今の YouTube の個人チャンネルみたいなブログ。思ってて、でしたらなんか繋がれるんですよ。なんかその友達申請みたいなして OK したらメッセージとかやり取りできるよみたいな。そう、それで出会いました。あるんや。僕ね、あ、これ言っていいのかな。いいだろ。いいだろ。ちょっとね、これ言うとキャラが崩れちゃう。あー、キャラ崩れちゃうかな。僕女子校の新体操部の部長と付き合ってたんですよ。で、女子校のその学園祭に行ったんですよ、うん、で、いろんなもの見て、で、その新体操部がすごい良かったんですよ。その出し物が、うん、新体操部の演技めちゃくちゃ良かったみたいなことを、うん、あのミクシーでつぶやいたんですよ。そしたらその子が絡んできてくれて、でそれから何回かメッセージやり取りして、じゃあ会いましょう。でもさ、別れたら写真とか全部消す？ああ、私消すかも。すぐ消す。あ、そういう時には消さへん。あ、俺全然消さないわ。俺も消さない。過去付き合った人の全部写真残ってる。え、なんかさ、整理すんのもめんどくない？いや、俺ただ捨てられないだけ。あ、そうね。あ、プリクラ持ってますもんね。あ、そうや、プリクラ持ってた。プリクラ持ってるね。いや、その時別れてすぐに消すしはできひんけど、次好きな人ができた時点ではもう吹っ切れてるから消せる。
うん、あ、なるほど、消すんだ、消します、消す、なんかイラッとするもん、そう、出てきた瞬間に、うわ、うわ、お前かいってなるから、わかる、イラッとするよ、お前かいってなるから消します。いや、それはさ、女子の方がさ、冷たいよね、あー、そうかもね、なんか女子はなんて上書きやってくる、あー、言うよね、男子はなんか新規保存みたいな、そう、ホルダー、そうそう、ホルダー分けるみたいな、で、嫌じゃん、この江ノ島一緒に行ってさ、なんか、あー、ここもじゅかんと来たわとか言う人いるじゃないですか、そんな人いる、そんな人いる、結局、あと普通の年齢だったら別に江ノ島ぐらい彼女絶対来てるから、そこでアラサーになって、え、江ノ島初めて来たって言ったら、伊勢田初めて来たって言ったらちょっとね、無と思うよね。あ、そうなんや。だけど、うん、何時間言ってんの。そうなんだ。だから関東出身で、で30歳ぐらいになって、え、私江ノ島初めて来ましたって言ったら、えって思っちゃうから。そっか。矢崎さんを落としたい人はそれ言わないように、初めて聞いた。どっちも言わないけどね、それも言わないし、なんか元カノと来たみたいなのも言わないし、確かに、ディズニー初めて来ました、夢だったんです恋人とブルーノって30が言ったら、やだ、嫌でしょ、それは嫌だ、確かに。さあ、もう1時を過ぎてしまいました、はい、まあ、そろそろ寝ましょう皆さん、やば、おもろ、なんかだって修学旅行でもさ、こんな男女同じ部屋ってないやん、確かに、確かにね、おもろ、それはそうかも、修学旅行で僕全然女子の部屋に行ってたタイプの、うわー、やる、意外とやるな、やるな、矢崎さんってやり手なんだな、ね、意外と青春多かった、いや、そうそう、矢崎さんが一番濃い多いかも、でも確かにモテるかも、うん、ね、だって彼女とのデートとかで鳩捕まえてプレゼントしたらさ、どう飛んできてカメラが捕まえてくるよ1000人に1人ぐらいめっちゃ刺さるかもね、ちょっと本当に虫好きの女とか、この動画の概要欄に1回目のお泊まり会も貼っとこうぜ、リンク、あ、いいね、ではこれちょっと見たいんだけど、ね、見たいよね、では皆さんおやすみなさい、おやすみなさい、6時ですね。え、まだ寝てますね。てか人が半分しかいない。で、僕はなんか散歩行って作業を始めたいと思います。おはようございます、おはようございます寝起きやばすぎます寝起き白目始まりやばい僕もおはよう、おはようございます、いや、もう合宿の朝みたいな、めっちゃ最高最高だね、最高合宿だ、今は9時前ですね、うん、これみんながいないことがバレちゃうじゃない、ああれね、もう俺が撮った時点でいなかったいんない、ね、みんななんかさ、どんどん上上がってる。いびきとか書いてなかった？書いてたよ。マジ？うん。で、ちょっとだけだね。うん、なんかそんなうるさいとかじゃない。うん、普通に、あ、寝たな、おっくんみたいな。なるほど。可愛いタイプね。可愛いタイプ。可愛いタイプ。いびきが可愛いタイプ。おともくんも布団出れんくなっちゃって。いや、もう最高ですね。最高ですよね、ここ。これは。僕も気に入ったみたいやし、そこが。ここに住みます、僕は。住所、ここ。いや、それは変わらないやばい、ちょっと恋バナしたかったのに、せっかく、うわ、あ、朝恋バナ、朝恋バナ、朝といえば恋バナみたいなもうモーニング恋バナ、モニコ、あ、いいね、確かに、モニコやん、いいね、モニコだ、うん、モニコやん、モーニング恋バナトークのあれだね、寝癖とかつかへんねんな、俺寝癖つかんないように頑張って寝た、え、そんなことできんの？俺もつかないように頑張ってみたわ。嘘、奥くん、ちょっと横向いてみて。あここにずっと布団置いときたいもんな。ね。うん。朝ごはん食べ行こうよ。え、行きたい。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 え、てかさ、うん、ルンバ絶対動いてなくね。
え、今日はあ、そういうことか。ルンバ週3出勤なのよ、シフト出してて。あ、そうなの。今日休みの日。そうそうそう、よかったね、吸い込まれた。俺も他のメンバー吸い込まれたかと思ってじゃあ次、オケントゥ。あ、はい。そうっすね。いやー、まあ正直そうっすね、ショートやんなきゃって思いつつ、うん、どう攻めていくかみたいなのを結構悩んでますね。でもそうだね、いや、ケントゥもやっぱショートやるべきだと思う、うん、やっぱりショートやって損がないっていうか、うん、そうですね、そう、減ることないよね、ショート多分上げて、うん、登録者が減るってことあんまり俺見たことなくて、うん、だから、なんか気軽に試せる、うん、だから、その何マイナスがないんだったらもうバンバンやっちゃってもいいかなっていう、まあじゃあちょっとそれは後でまた話しますか。はい、ということで今日はオートヤモニング初めて、はい、到着しました。やば、めちゃくちゃ天職。よし、では皆さん手を合わせて、はい、いただきます。いただきます。唐揚げです。でなんか魚のいい匂いがする。いや確かに、フォー君以外みんな魚やもん。うん、おいしい、うん、いい朝だ、うん、朝。いただきます。おいしい。魚にすればよかったね、ごちそうさまです。もう一度眠りしたい。確かに、寝ます、寝れる。いや、もう一度恋バナしないと寝れないわ。奥入ってないし、昨日あれまだゼロ恋バナだから。帰ったね、やろう、恋バナ。じゃあ、ヤザキング。はい、僕はですね、ショートと通常動画のその互換性みたいな、うん、結構ショートで伸びてて、で、通常動画も伸びてる人ってご飯系の人たちって結構互換性があるんですよね、うん、で僕今普通にあのショートだと面白グルメの紹介を結構ちょっとまあ軽く笑いも含めつつ入れてて、で通常動画ではスーツを着てあのご飯を食べるっていうあの全然違うことをやってるんで、普通の動画上げるとあの50人ぐらい減る時あるんですよね。あら、そうなんですよ。その互換性でも今までその面白ご飯を結構上げてたじゃないですか、うん、一番最初、うん、でも全くバズらなかったわけなんで、うん、どうしようかなっていうのが、うん、はい。なるほどね、ショートでは伸びてるけどやっぱメインを上げると減っちゃうっていう。そうですね、まあメインが全く別のことをやってるんでそこは互換性がないからか、それとももっとショートで自分のキャラクターを出していけば見てくれるのか、それも許してくれるのか、うん。まあだけど奥もさ、そんなに大食いとは、まあ、違ったショートあげてるじゃん。それでも伸びてるなと思って、うん、だからなんかそこは内容が違うから伸びないじゃなくてなんかありそうな気もするけどね。あ、まあ確かに一気に作り方変えたっていうのもありますけど、うん、まあでも分かんないです、僕も陰で伸びてるのに隠れて減ってるかもしれないですね。確かにそれは動画が言う通りそれはあるかもしれないです、うんうん、そう、まあでも難しいな。まあそうっすね、僕もちょっとそれが正直怖いところではあったというか、やっぱショート伸びてる人とかショートから始めた人ってやっぱ通常動画の伸びが悪くなってるイメージがあって、はいはいはい、ってなると長期的に考えたら YouTube で食えなくなる可能性あるなっていうのが怖くて、はいはいはい、だからそれで通常動画の再生数落ちたら普通に YouTube 続けられないなっていう怖さがあるっていう。例えば通常動画で今もう検討だって5万人ぐらいいるわけじゃん、うん、でその中で再生数が、まあ、その5万人は通常動画見てくれてきてるけど、ね、うん、だからプラスでさショートで来た人が例えば2万人いたらその人は確かにその通常動画には気にしないかもしれないし、うん、まあ、通常動画見たらあなんか違うじゃんって言ってこの人たちは増えたり減ったりするかもしれないけど、うん、収入の幹はここで、あ、そう、それはなんか変わんないというか、それはなんか考えすぎか、うん、まああとやっぱショートから成り上がった人とか、ね、TikTok からショートから、そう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 、そ入った人はまあそう見えるけど、まあケントゥにはまあ少なくとも5万人いるっていう考え方の方がなんか自然かなと思うけどね、うん、ただショートで増えた人が減ってるだけなんで、うん、なんかそのショートのせいで通常動画で減ってるっていうなんか考え方ちょっとそんな自然じゃないかなって僕は思いますけど、ね、ああなるほどね、うん、
そうだね、俺もその感覚で、やっぱショートで初め伸ばした人は通常出すと減るなっていうのは分かる、でも通常動画メインでそのちょいちょいとショート上げてる人で、あショート上げちゃったからメイン下がったっていうのはあんまり、うん、ないなと思ってて、だからそこはで、まだ実際ショートも全然上げてないわけじゃん、でそれで実際に下がっちゃったら、まあ恐怖心もあると思うけど、でも試す価値の方が大きいかなと俺は思うかな、すいません、元の話それちゃったかもしれないですけど、だからショートで来た人も普通の動画を見てもらいたいんですよ、はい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 、それにはどうしたらいいかなっていうのが、それはやっぱキャラクターじゃん、確かにね、がっつりつけてった方がいいですかね、キャラクターでこの人おもろいから通常も見よう、じゃないとやっぱ内容、ショート上げてる内容とショートで続きはこちらへって流さない限りは見るとはなんないかなと思って、じゃあスーツはどんな意図があるんですか、スーツはあのピーキチご飯っていう方がちょっと見ていただけると、やっぱサラリーマンとかキャラクターつけていかないとちょっとかなわないなと思って、でもそこら辺も設定も変わった方がいい、ただスーツ着るじゃなくて、いやそうですね、確かにそこの人仕事帰りにいろんなとこ行くとか、仕事帰ってきてあれを作るじゃん、ただスーツだとコスプレになっちゃうからそうですね、コスプレおじさんになっちゃうまあちょっと作り込みしてやっぱキャラクターを確立するんだったら、お世話になりました、お世話になりました、誰もいないじゃないですか、そうレア層はこんな感じなんです、なんで私とかチュントマがオーディション来た時も、本当に朝は誰もいないまあね、送ってもらえるとは思ってないです、あ本当ですか、うん、いやでもお世話になりました、はい、ありがとうございました、また泊まりに来させてください、あよかった、もう来ないって言われなくてできますよ、あよかった、こんないいところ、この内藤さんにもおすすめしておいてくださいね、来ないじゃん無理か、また来ないじゃね、はい、ありがとうございました、また来ます、お疲れ様です、ふい、みんな楽しそうですね、そうですね、2日目、いやどうしたのというか、なんでいるんですかいや、なんでいるんですか、ひどいですよ、お昼帰ったのに、帰ろうと思ったんですけどね、なんか帰らせてもらえなかったっす、あ楽しすぎて、楽しすぎてで、まあ、帰りたかったんですけど、だんだんレア層が癖になってきてるんじゃないでしょ、誰誰ですか、レア層が、レア層で住んでる人以外誰も癖になってなくなって、結構居心地いいっす、正直、そうそうそう、めっちゃ馴染んでるね、えねもう、住人みたい、うん、下降りてきたら2人でゲームしてたもん、うん、楽しそう楽しそう楽しそう、おーいおーまだまだレア層の夜は続く。